これを一番最初に通すんですよ。こっちがあって、細い方がこっちがあるので。いいのかなって開けてみたら、こっちの方が明確に当たりがいいんじゃないかな。怪しい今のはそうっぽいな。スピード違かったもんな。こういうことをしないでしか煽るからさ。うん、割と大きいんだけど。かっこいいぞ。白ければ茶色ければパリパリだな。慎重にお帰りいただかないと。マジっすか。飲んでます。食ってんね。あ、さっきのその一匹は食い上げた。ついてるね。あの時だけだね。
蹴られたらどうしよう。おっちゃんが嫌だな。また食い上げて。あ、すごい。だからどうなんだろうね。はい。まあこういうこともあらね。出てきやがった。そのまま合わせてる。ゆのちゃんのあれに合わせてるから。20のリミット。カゴ食いついて持ってってんじゃねえだろうな。針じゃなくて。カゴ食いついて持ってったらそうなるわな。しっかり沈んでるもんね。スピードもあるしね。スコッていってるのに。でもカゴに突進しててカゴ引っ張っちゃうじゃん、これ。行っちゃうと。それで沈んでるのかもしれない。ほら。今度はよし。だけど軽いなとか言ってないよ。これアイゴだね。
茶色いもん